はい、こんにちは、RQ19 で、今日ご紹介するアイテムはこちら、チャレンジャーズですね。まあ、8人までね、同時にプレイできてですね、ミニトーナメントをできるというね、こちらのゲームですね。非常に今までね、あったようでなかったですね。8人まで集まって、それぞれが1 by 1ですね。1対1で戦うのが4レーン同時に走る。そして人数がですね、8、6、4、2とね、減っても大丈夫ってね、非常にユニークなゲームでありました。というわけで今日はこちらですね、チャレンジャーズをね、ご紹介したいというふうに思います。The Game Gallery。 はい、こちらですね、チャレンジャー出してみました。なんかね、この不思議なねマットが出てますけどもですね、4マットですね、もともと入っていて、つまり4つね試合する場所があるんですね。でプレイヤー人数が8人であれば、この4マットを全部使ってそれぞれのところにプレイヤーが座ってもらって対戦をするわけですね。でこちらありますよね、こちらですね、はい、1回戦から7回戦まで戦うので、それぞれ7回戦っていって、戦って勝つごとにこちらの方のですねトロフィーですね、これだったら1回戦、2回戦、3回戦なんてね、トロフィーが勝ったプレイヤーにもらえますんで、これのね勝利点を集めていきましょうというゲームなんですね。ただし同じ2回戦であっても、裏側に書かれている勝利点そのものは同じではないというのはちょっとミソなんですね。もちろん後ろの方のラウンドの方で勝利した方がもらえる点数は多いと、こうなっているわけなんですね。じゃあ具体的な進め方はどうするかご説明しましょう。まずこちら、ここのところ1本ねターゲットでご紹介しようと思いますけども、最初にねもちろんこれもらいます。これね、これを皆さん1人もらうんですね。じゃああなたこれですよ、あなたこれです、ランダムでもらいます。ここね別に有利不利は全くありません。でここでもらうと、このカードのここのところね、ここのところに、ここのところにいろんなアイコンが書かれています。これに対応した初期デッキを受け取ります。これ非常によくできていて、ここのね、プレイヤー人数がね、何人の時に使うかなんていうのもね、非常に関われているので、分かりやすくなってますが、プレイヤー人数ごとにこの枚数を調整して、自分が受け取ったところに書いてるアイコンのデッキを受け取ると。まあ、こんな仕掛けになってるんですね。なので全員同じようなアイコンのものを受け取っていると。ここの中身はね、全員同じですね。で、各自自分が第一ラウンド、どこのシートで戦うかっていうのを指定されているので、そちらのところに移動して戦うと。まあ、こういうことなんですね。本来だったらこれだったら、ちょっと緑に変えちゃいましたけども、こちらの方の緑のステージの方で戦うと。こういう仕掛けなんですね。で、プレイそのものはですね、どうしていくかっていうと、もうめちゃくちゃシンプルになってまして、自分のデッキの方をシャッフルして、まあ、相手ももちろんシャッフルしていただいて、もうここからは全くですね、自分の選択の余地はありませんでして、こちらの方がもう先手番だったらですね、先手番のプレイヤーからめくっていって、そしたらパワー1だというふうにすると、パワー1だし今勝ってるわけですね。私、相手のカード全然ありませんからね。で、相手の方もめくってもらって、パワー1だというふうになって、同じになれば相手の方に移って、自分の方はアウトされていくんですね。リタイアするわけですね。じゃあこっちの方に移っていって、まためくって、同じなんで勝った。相手の方をのけた。相手の方をめくった。じゃあ今度は3だ。負けた。こっちの吹き飛んだ。めくる1だ。まだ勝てない。2枚めくったら合計でもいいんですね。合計で3になったら相手のはアウトになり、自分は実は最後に出したカードしか生き残れないんですね。これのけて除去していくと。で、こっちに勝ちになり、相手めくった1でまだ勝てない。2が出た、合計3なので相手の方が勝ち、私の方は除去。めくる4で私の方の勝ち、相手の方の除去。めくる44で負けてしまった、めくる3勝てない、数なくなったって言うと勝負決まるんですね。非常にシンプルですね。めくり合いしていって、相手のカードと同じ数字にまでなったら相手のを除去して自分の方にフラグが移るんですね。その時に何枚かスタックして追い抜いた場合には一番上だけ残って残りが全部アウトになる。そして自分の山札がなくなったのに勝てないっていうと負けと、こういう仕掛けなんですね。で、これでこのプレイヤー勝ったので1回戦のトロフィーがもらえますよというのを7回戦で繰り返していきましょうと、こういうゲームなんですね。じゃあこれだとね、もう最初ね、みんな同じデッキだからもう完全に運じゃんということがあるわけですけども、そこでよくできているのはこちらの方ですね。1回戦だったら A デッキからですね、2枚取れますよとなっていて、これがこちらですね。はい、こちら A、B、C ってですね、3つのこのデッキが最初から用意されており、これをゲーム開始前に補充できるわけですね。本当は第1ゲーム補充する前に各自ここからですね、5枚ほど取り、この中から2枚を選んで自分のデッキ
器に入れることができるんですね。ここの中身のところはもう千差万別の特殊カードもいろいろあるし、数字の強さもいろいろあるわけですね。特に最後の方の C クラスになっていくと、最初のカードってね、1から4枚しかないわけですけども、平気でね、7のドラゴンとかね、何もないでとにかく強いとかね、9の潜水艦とかね、めちゃくちゃ強いっていうね、10のヴィランとかね、ドラガトンやみたいなやつもあとだんだん出てくるわけですね。っていうことになっているので、だんだんラウンドが進むごとに、そのラウンドでまず本当は最初は完全に2人とも同じデッキのはずなんだが、最初に取ってちょっととずつカードをお互い選んだものが足されているので、すでにデッキ構築が始まってると、こういうわけなんですね。しかもこの時に第一ラウンドでもできますが、各ラウンドの時の頭に毎回ちょっとずつカードをもらえるんですが、不要なカードも捨てていいんですね。もう1位は弱すぎるわみたいな、不要なカードを捨てて自分のデッキを圧縮してもいいんですね。ただしさっき見せましたように、自分のデッキがね切れてしまって相手を追い抜けたらそれで負けなんですね。ここよくできてますね。なんで圧縮しすぎてもいかんというところを持ってるわけなんですね。これも変えてみましょう。私の方からめくる1です、勝ってます。向こうから来ました3です、これもダメです、アウトです。めくります、まだ1で勝てません。あ、2でようやく勝てました。こっちにフラッグ来て相手飛ぶ、1のやつはノックと。でこれフラッグ保持中はプラス1って書いてる。今この部分にフラッグ来たんですね。相手が取ったからね。だからこれ3相当なんです。今ね3相当ですよっていうと、この1では私負けない、4で負けるということで、これが負けの負けのノッキーのところなんですね。で私いきなり4で、はい勝てました、素晴らしいですって言って、相手に1まだ大丈夫、ほい2、ここで私負けてしまって、相手もこの2枚は出ていて、この時にあなたのベンチの新入りカードを2枚までデッキの上に置けるので、これ新入り一番弱いやつね、これがここに来るわけですね。もう特殊能力全然出てきたでしょっていうので、じゃあこっち行きますよ、2で1になり勝ちますよ、飛びますよ、これ1の多分1ですね、さっき見ましたからね。これがのけられて1個だけ残って、1で逆転勝ち、3で負け、3で勝ち、1で負けた。こっちが負けたわけですね。こういう風に、さっきちょっと違いますよね。ちょっとだけカードが入っただけなんだけど、すでに動きが変わってくるんですね。これが第1ラウンドですね。第2ラウンドでもまた A から2枚。第3ラウンドになると A から2枚か B から1枚。第4ラウンドも A から2枚か B から1枚。第5ラウンドは B から2枚。第6ラウンドは B から2枚か C から1枚。最後第7ラウンドは C から2枚という、だんだんこうシフトしていくわけですね。ここのところでだんだんデッキの強さが変わっていくと。これがね、非常に面白いわけですね。で、私にはこう並べてますよね、いっぱいこれね。何並べてますけども、実はこれ、種類別にこう並べてあって、これ全部種類違うわけですね。こののけられたやつは種類別にこっちの方に出ていって、これがベンチと呼ばれるところなんですけども、ここ一定種類数しか置けないんですね。もしこの人が自分の次のカードをどけられてしまった時に、同じカードの置ける場所がないという時になっても負けるんですね。まだまだカード山札あるのにと言ってもベンチがいっぱいになっても負けると、こうなっているので、新しいカードをじゃんじゃん入れると種類数がどんどん増えていきますよね。なのでそれは強いんだけど、こっちのベンチがいっぱいになるといかんから、ちょっとカードを減らさないかん。カードを減らしすぎると、ここの山札が枯渇したら負けてしまうかもしれんっていう、このバランス、やけに強いのを入れりゃいいっちゅうもんでもないよと、デッキを分厚くしたらこのベンチの枚数であんた負けるかもしれませんよっていう、この種類数を増やしてはいかん。痩せすぎたデッキでは勝てない。しかしプレイングは山札からこうめくって相手を越すまでめくるだけという、この簡単なプレイングが合体したのはこのチャレンジャーズなんですね。非常にわかりやすいと思います。ただし後半になってくると、やっぱりね、特殊カードはね、相当いろんな能力を持ってくれて出てくるので、まあこのカードはやっぱりね、ある程度回してなんぼやというふうに思いますが、プレイングそのものは非常にシンプルですし、自分が覚えないといけないのは、自分が本当に引いたカードのうち5枚見て、5種類のやつを見て、こっからじゃあ選んでこれだけっていう、この能力さえ覚えときゃプレイはできるし、何回も出てくるわけですよね。本人は間違いないと思いますが、いろんな能力があるので、これを覚えた方が面白いゲームであるということは間違いないと思います。
います。そしてちなみにさっきですねこちらの方で7回戦やると申しましたけども、7回やった後合計をこれを全部得点をね計算して、それで勝った上位2名のプレイヤーのところで最終決勝戦をして、そこで勝ったプレイヤーが真のチャレンジャーの優勝者となるとね、なかなかね憎い仕上がりになっておりました。ちなみにこれ補足しておきますと、じゃあ奇数人数ではプレイできないのかというとそうではありません。奇数人数のあったプレイヤーのところはボットの AI のね、とにかくカードがどんどん出てくるってやつが出てきますんで、そいつと戦ってくださいということになっています。なので別にですね、奇数人数でも一応プレイは可能です。まあもちろん偶数の方がね、面白いと思いますけども、ただこのね、AI ロボット結構強いんですよね。なので、AI ロボット結構強いなという感じがするので、なかなかそんなにペーペー勝てるっていう感じでもないということなので、奇数でも遊べるということですね。もう一つですね、じゃあ8人いないと遊べないのかって、別にそんなことは個人的ないと思います。8人でプレイすると同じ人と全然当たらないんですね。同じ人と同じ人全然当たらないまま総当たり戦で最後までいけるので、そういう面白さはありますが、私4人でも何回かやりましたけども、別に4人でも全然面白いなと、同じプレイで2回ずつ当たりますからね、あいつ前回あれ持ってたからなってメタ的な要素も出てくるわけですね、いうところもあってメタ的にも遊べるっていうところがあるので、4人以上であれば全部いいんじゃないかなと思います。ちょっと2人と3人残念ながら遊んだことない、なんとも言えませんけども、このトーナメント戦っていうところで考えると4、5、6、7、8くらいのどっかのところが一番面白いんじゃないかななんていうふうに思います。 The Game Gallery。はい、というわけですね、今回はこちらチャレンジャーズをご紹介いたしました。まあね、ミニトーナメントもね簡単に開けるということで、これね2人対戦がですね、まあ何列ができるというね、非常に面白いゲームなんですね。しかも、あ、次俺あっちの色にどうするのかと、あ、またお前かなんていうね、少人数ならね楽しみもあるわけですね。8人でやると完全に一期一会になってくんで、毎回毎回新しい相手で新鮮ではあるんですが、どっちも面白いと思うんですね。本当にね、これね、4人でやるとね、なんか複数回当たりますからね、あ、またお前かと、あのカードまた持ってんちゃうか、みたいなことをですね、メタ的に戦えるっていう面白さもあったりしますんで、まあ、いろんな人数ですね、試してね、遊んでみるのもいいと思います。奇数でもね、さっきも言いましたけど、ね、やっぱりね、この AI ロボットが来ますんでね、そいつと戦ってみるっていうのも一興なので、こちらいろんな楽しみ方ができるんじゃないかなと思いますし、まあ、これね、独自拡張も出るんですね。2つ合わせるとね、16人までプレイできるなんてね、未来もね待ってますんで、ぜひねこちらチャレンジャーズね、本当にユニークなあったようでなかったゲームなんでね、試してみるのも面白いんじゃないかなというふうに思います。というわけで今回ですね、こちらチャレンジャーズをねご紹介いたしました。ザゲームチャンネルのある九十九でした。はい、動画をご覧いただきましてありがとうございました。ザ・ゲームガイチャンネルですね、ボードゲームの専門チャンネルになっておりまして、様々なボードゲームのレビューとかですね、プレイレポートなどをお届けしております。もしですね、このチャンネルをお気に入っていただけましたらですね、チャンネル登録とかですね、個別の動画へのいいねボタンをよろしくお願いします。ザ・ゲームガイチャンネルの春99でした。